ディズランドにすっか。まあ自分の城をね作ったわけだから、ディズが。これはディズランドに変えないといけないでしょ。ディズランドを建国しやがったいつの間にか。当時もリーダー、なんじゃもと勝負するにはジムテストを、はい、クリアする必要があります。ジムテストをね、言えてないけど。発行ジムのジムテストはなんじゃもの番組出演です。何それ。あ、そうか、ストリーマーだから。動画配信者でもあるなんじゃもの番組に出演して、ハードル高え。コンテンツを盛り上げてください。いや、陰キャには厳しすぎるジムテスト。詳しくは外に出ればわかると思いますよ。いや、ここでめちゃくちゃ足切りされるでしょ、こんな。それでは行ってらっしゃい。え、ネモちゃんもじゃあ過去に出たことあるってこと？まあ、ネモちゃん普通に出そうだけど。え、どうするランコ。ストリーマーらしくしていった方がいいんじゃないか。ブンブン、ハロー。あ、皆の者、どんなもんじゃ TV の実感だぞ。あ、もう早速始まってる。打ち合わせとかなし。え、あ、もうやってるっぽい。お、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 出てきた。いや、はい、どうもどうも。いや、 VTuber の位置、あなたの目玉はエレキネット。何者なんじゃ。なんじゃもです。ああ、ちゃんと挨拶がある。いや、挨拶長くない？ジムリーダーだよ。おはこんハローチャオ。あ、言ってる。せいじ先生、なんじゃも TV 見てんじゃん。投げ銭とかしてそう。あ、おはこんハローチャオ。え、 VTuber なのかな。なんじゃもご使いこなしてんじゃん。意外と離れしてる。あ、なんじゃもごなんだこれ。え、 V なの、バーチャルなの。突然でびっくりしたかもだけど、なんとまさに今この状況、動画を世界に生配信してまーす。え、その頭のコイルどうなってんの。表情変わってる。え、それ生きてるコイル。挑戦者 C、 僕に会うため発行ジムに来てくれてありがとう。 C、 僕キャラ付けやってんね。すっごく嬉しいんだけど、僕ってちょろっと有名人だから、うん、とーっても忙しいんだ。え、いや、ジムテストやってよ。なんじゃもし。だから、バズりが見込める。え？バズり？じゃなくて、熱意のある相手としかコラボできないんだよ、とほほ。いや、コラボ相手選んでる。ってなわけで、僕とバトりたかったら、いや、あんまそういうこと言わない方がいいよ、配信で。この番組は盛り上げてねって話。いや、何それ。ゲストが盛り上げんのかよ。やる気満々じゃん。じゃあ企画の説明始めちゃうよ。でもなんじゃもファンはなんじゃもが見たいんじゃないの。街角ジェントルさんいらっしゃい。え、何？なんかなんじゃも氏だけモーションすごい凝ってない？おや、ランクさん、いや、何してんの。もうタメ口でいくわ。何してんの。え、何何、もしかして知り合い。いや、キティちゃん並みに何でもやるじゃん。この人オーラバリバリあるから、街歩いてるとこスカウトしたんだけど。あ、スカウトしたんだ。いえいえ、はははいや、てかグレープアカデミーの校長なら結構有名人だろ。挑戦者のランコ氏には今からこちらのジェントルさんと、ジェントルさん、かくれんぼをしてもらいます。やだよ、もう絵面がきついよ。街頭カメラでジェントルさんを探して、3回見つけられたらジムテスト合格。あ、街頭カメラで見つけんの。何それ。このかくれんぼ名付けて、メガネ食いすんな。クイズ、私はどこでしょう。街角ジェントルさんを探せ。いや、もう探したくないよ。で、なんでこのおっさんまんざらでもなさそうなんだよ。なんでまんざらでもねえんだ。企画名大丈夫これ。何らかのそれに反してないよね。何らかのそれって何。え、てかコイル浮いてる。マジどうなってんのそのコイル。新種。まあいっか。んじゃもうジェントルさんスタンバイよろしくね。やんの。ポケモンリーグにはお世話になってますのでお手伝いです。やるんかい。お手柔らかにお願いしますよ。この人いつ仕事してんの。おい、なんだそのフォーム。めちゃくちゃ綺麗なフォームだったけど今。そろそろ準備できたかな？ジェントルさん、もういいかーい。
いや、なんじゃもし。結構ですよ。いや、これ校長の方が目立っちゃってるって、なんじゃもしより。にっしっし、大丈夫みたいだね。あー、もういるわ。めちゃくちゃいるわ。あれ、隠れてるつもりなのかな。この映像のどこかにジェントルさんが潜んでるぞ。潜んでるっていうか、目をコイルにして存分に探してくれたまえ。いや、なんだよこの茶番は。じゃあもう始まり、よーいスタート。いや、これ真面目にやった方がいいの？いや、真面目にやった方がいいんだろうな。盛り上げないといけないもんな、事務テスト配信だから。よーし、おっさん探すぞ。どこだ、これかな、これ、これ、この人じゃないですか。これ違います？残念、よく見て人違いでしょうか。あー、よーく目を凝らして街角ジェントルさんを探しなさい。いや、変装してるって可能性ない？あのミッションインポッシブルみたいな感じでバリバリって顔が。あ、これじゃない、おっさんいるよ、おっさんだ。はい、これ残念。いや、この短期間で太った可能性ねえ。いや、太った可能性あるよこの時間で。あ、じゃあこれじゃない、このか短期間で校長がサンダースになった可能性。いや、ない。いや、なんじゃもし、すぐさ、そうやって否定するけど、なんでこのサンダースが校長じゃないって言い切れるんだ。ねえ校長。ズームしてる。ねえ校長、校長だってまだサンダースになる可能性ぐらいありますよね。はい、見つけました。いや、見つかってしまいましたか。いや、なんじゃもし、これ盛り上がんねえよ。ランコシージェントルさん発見。いや、でもコメント絶対冷めてるよ。しかし、お手つきをしちゃったランコ氏には、え、僕のファンと戦ってもらうよ。なんで、怪獣マニア出てこいや。あ、お手つきしたらトレーナー戦あるの。いや、遠いな。どんなもんじゃ TV 盛り上げたい。いや、もうちょっと近く来いよ。なんでそんな遠いの。リョータ。あー、なんじゃもファンだ。あー、ルクシオ。え、ボコしちゃっていいのこれ、ファンを。いや、まあでも校長を探すよりは盛り上がりそうだな。お、レベル 22? え、結構低いな。まあよ、校外やってやれ。進化したてほやほやの。飛びかかる。おお、謎の動き。お、つえ。謎の動きつえ、校外の。はい、飛びかかり。いや、この技マジ強くね？攻撃下げんのやばくない？この威力で。よーし、勝ち。勝ったぞ。もう下がれ、お前。帰って投げ銭してろ、お前。勝っても負けても盛り上げたい。視聴者が配信に参加するってすごいな。しかも顔出しで。はい、勝利、挑戦者し、お見事。やばい、コメント見たいわ。じゃあカメラ変えるねん。コメントどんな感じなのか。てか、まだやんのかよ。いや、もういいよ。もう校長、おっさん探し、もういいって。あ、次の舞台はこちら。みんな大好きポケモンセンター。いや、公共機関を。ここにもジェントルさん潜んでるから、躍起になって探してね。いや、公共機、あ、いるわ。ここじゃない、どけよ。邪魔だよ。何やってんの。おや、うまく溶け込めたと思ったのですが。いや、単純邪魔だろ。ポケセン使いたい人が迷惑だろう。いや、これコメント炎上してない、大丈夫。なんじゃもし。ジェントルさん2回目発見。公共機関でふざけちゃダメだって。できるぞ、さすがだぞ。じゃあ次のかくれんぼ始める前にテコ入れとして、テコ入れ、またもや戦ってもらうよ。怪獣マニア出て、いや、ペナルティじゃないの怪獣マニアは。いや、正解してもなんだ。いや、遠いよ。患者様が見てる。負けて、もうちょっとこっち来いよお前。なんで遠いんだ前から。盛り上げたいならもうちょっとカメラ寄れよ。はい、飛びかかる。しゃ、日が暮れてきたな。すげえ長時間やってるこの配信。日が暮れるまでやる企画かこれ。なんじゃも様への思いは負けてないですか。うるせえよ、帰ってハッシュタグつけてつぶやいてるお前。はい、勝利、挑戦者し、お見事。え、まだやんの。探しっぷりもバトリっぷりも狩人のごとし。いや、何それ。てか、この間校長はまだやんのか。じゃあカメラ変える。じゃ、何回やんのこれ。もういいって。なんじゃもし、視聴者も飽きてるって。さ
最後の舞台はこちら、激闘渦巻くバトルコートだ。いや、長くて草って書かれてるって果たしてこの人だかりからジェントルさんを見つけ出せるのか。え、ラストかくれんぼ開始だ。あー、ラストだ、よかった。いや、そろそろスパチャ読みとかやった方がいいって。なんじゃ、もしスパチャ飛んでんでしょ多分。え、校長いる？どこだ？ん？そん、あー、いた。なんで仲間外れにされてる。せめてバトルコートにさせて。これはこれは感服いたしました。いや、何してんの。校長だけでなく宝探しも頑張って見つけてくださいね。いや、うるせえよ。うまいこと言うな。帰れ。もふひ、ランコ氏のおかげでチャンネル登録数はしびるどんのぼり。え、これで？この内容で？え、なに、校長効果？ランコ効果？どっち？じゃなくてジムテストクリアだ。ボロいな、この世界の配信。いやー、白熱したゲームに全世界の皆の者も大興奮だったぞよ。本当？ランコ氏と勝負すれば僕の動画もっと楽しくなりそう。あ、勝負してくれるんだ。てなわけで準備ができたら受付においでませませ。あ、バズりを見込まれた。いつでもコラボしてあげるから。コラボっていう体なんだね。ラフレストランコ、よかったな。まあでもこれ校長のおかげもありそうだけどな、合格できたのは。ありがとう校長。てかやっぱもうそういうキャラなんだな校長は。もう明らか遊ばれてるもんな校長なんか。いや、そうだと思ったよ俺は。もうプレミアボール6個つけてる時点で変な人だと思ったよ。はい、じゃあこの3人で行こうと思います。まあ正直ね、タイプ相性かなり有利なんで、電気タイプ使いだよね。だからまあそんな苦戦しなそうだなと、ぶっちゃけ。まああとこのディズンチに名前変えました。なんかディズランドしっくりこなかったんで、ディズンチの方が可愛いかなってことで。よーし、やるぞ。まあまあ大丈夫でしょう。トレーナーとレベル差もあったしね。ランコさん、なんじゃもに認められたようですね。おめでとうございます。ジムテストクリアです。ありがとうございます。校長にも何か粗品を送っといてください。ランコさんには当ジムリーダーと勝負する資格が与えられます。エレキトリカルストリーマージムリーダーなんじゃもに挑みますか。挑みます。てかなんかなんじゃもしのジムテストすげえ気合い入ってなかった？あの楓さんとかフォルサさんのに比べてねえ、もうなんじゃもしを押していこうという熱意はすごい感じられたんだけど。わあ、めっちゃ雨降っとる。ごめん、なんじゃもし。あ、てかやっぱ実在してた。バーチャルじゃなかった。皆の準備はいい？ごめんね、めちゃくちゃ雨で。ランコっていつもこうなんだ。うおー、待ってました。なんじゃもしここに住んでんだね。あなたの目玉はエレキネット。何者なんじゃ？なんじゃもです。いや、そのコイルマジで何なの？おはこんハロチャオー。またなんか普通のコイルと違うコイル。あ、言ってる言ってる。あ、雨やんだ。よかった。なんじゃもの？どんなもんじゃ TV の実感だぞ。あ、別枠だこれ。校長のやつと別枠で始まった。いや、まあこっちが見たいだろうな。なんじゃもファンは。おっさん探しよりバトル見たいだろう。本日の挑戦者氏は飛ぶ回転落とす勢いのランコ氏だ。イエイイエイ。いや、ランコ氏もなかなかの美少女よ。みんな見てあげて。おお、めっちゃやった。あ、スクショタイム。今スクショされちゃう。んでんで、ランコ氏、今のお気持ちをどうぞ。なんじゃもしの上着は何なのそれ。お、いや絶対勝ちます。ボッコボコにします。ほっほーん、言うね。インフルエンサーはこうでなくちゃ。いや、インフルエンサーじゃないけどね。てか、なんじゃもし顔ちっちゃい。それじゃそろそろなんじゃものバトル見たい人。あんま横に並んでほしくない、ランク。あ、スパチャ飛んでる。いや、待ちきれないってさ。あ、エレキン氏ありがとう。エレキン氏てかコメントだったのかよこれ。観客の声かと思ってた。コメントだったんだ。ほんじゃそろそろ行ってみよう。挑戦者氏の実力はどんなもんじゃ。よーし、やるぞー、ランコ。なんじゃもし覚悟。あ、かわいい。いや、なんじゃもしかわいいな。そりゃ人気出るわ。
ジムリーダーのなんじゃもが勝負を仕掛けてきた。ボール投げにくそう。回転来た。電気飛行タイプ、電気飛行タイプか。あ、やばいな。どうしよう。視聴者たちが楽しめるようなしびれるバトルよろしくね。任すとけ。常に意識してます。変えるか。ちょっと草だから。あー、なるほどね。草地面対策に回転入れてるわけね。賢いね。なんじゃもし。ディズンチ頑張れ。よー、こんにちは。これ配信されてるらしいね。あとで出演料もらうからだ。いかにお前は出演料よこせ。こらうわっ。あ、オッケーオッケー、意外と耐える。おっとっとっと、まひった。マジか。ちょっとホーム部呼んで、ホーム部呼んで。ガラガラになった。いって、ちょっと、あ、まずい。これでどれぐらいいく。さすがです。いや、ディズン実は、さすが4対1の状況に持ち込んでるだけある。オッケー。骨はディズランドに巻いてやるよ。脅し文句は怖い。腹張り、なんだ、初めて聞くやつだ。知らねえ。とりあえず様子を見よう。まあ、電気タイプなは間違いない。おお、何これ。あ、ニコデンデンだ。あ、ニコデンデンフェイス。あ、こんなんなんの。え、とりあえず怒りの前は。わあ、マジか。あ、わわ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 わ。大丈夫か。うわっ、あ、耐える。あ、意外と耐える。え、てか、なんでもし4体持ってる。よく見たらマジかよ。1体多いじゃん俺より。電気に変える、なんだそれ。え、充電。おお、マジ。おお、ディズン強くやった。でも何今の、物理技で充電すんのか、そういうこと。いや、まあ、いや、とりあえずランナーへ頑張れ。お前の足を見せてやれ。いや、まあ、タイプ的にはかなりこっち有利だから。まあ、とりあえずメガドレン吸いまくってやんな。いや、数の差を覆そうぜ。まあ、ディズンチがあるから。おお、水鉄砲。ディズンチがいるから実質こっちは6体だけど。よし、オッケー、終わり。危なげなし。さて、だが向こうにはまだ2体いる。まあ、これで数が同じか。電気に変える、結構強えな、その特性。充電が俺の知ってる充電と同じなら。おっ、マットショット来た。ランナウェイ、ナイスタイミング。いや、弱点つけるじゃん、このタイミングで地面タイプ技を覚えると。ルクシオ、あ、これはマットショットの餌食では。え、待って、素早さどうかな。先手取られたら結構やばい気がする。威嚇関係ねえな、関係ねえな。マットショット。いや、ランナーはマジ足早い、さすが。オッケーオッケーオッケー、いいぞ。だが返しで何やってくる。噛みつく、これは。お、大変。よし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 。ランナーウェイが男を見せている。メスだけど。よし、倒し、オッケー。悪いね、なんじゃもし。こっちタイプ相性いいんだわ、なんじゃもしのパーティーと。ムーマージ、あら、なるほど、いつものテラストロのやつか。ゲゲ、ちょっぴりピンチかも。皆の者は僕への応援してして。エレキン氏の腕の見せ所。マジ来た。キャワだね。どうしようかな。まあ、マットショットしとくか。いでよ、ひらめき豆電球、なんじゃもの底力見せちゃるぞ。ここスパチャ飛びそう。おお、あー、すごい。もうエレキン氏もこれ赤スパ待ったなし。長文のスパチャ送ってそう。来たー。よーし、やっぱ電気タイプか。まあ、絶対そうなんだ。ただムーマージか、ちょっと種族値の差が。いやー、早いか、さすがに。さすがにランナーウェイ負けるか。いや、でもよくやった、仕事はした。ナイスランナーウェイ。ランナーウェイしてこい、こっちに。だがこっちにはランコ軍団の女帝オニャハがいるぜ。行っておいでオニャハ。タイプ相性よし。いや、いけるっしょ。テラスタラで返してやるぜ。さあ、全国のランコファン、スパチャタイムだ。それ、ネモちゃん氏、ありがとうございます。ネモちゃん氏が赤スパ飛ばしてくれてるよ、ランコ。すっごい長文書いてあるよ、後で読もうね。
怪しい光、マジか。おーい、そんなやってくるの。え、てかムーマージの方が早いの、オニャハより。おい、運ゲーに持ち込む気か、なんじゃもし。確かに配信は盛り上がりそうだ。だがオニャハの勝つという意志は、そんな光に惑わされないぜ。さて、これでとどめか。おお、たたり目。え、これって混乱には、大丈夫だよね。よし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 、寄ってる。オニャハどうだ、オニャハ。おっ、あー、マジか。え、まずい。ちょっと待って、あー、いや、頼むよ。うっ、ちょっと待って、待って、うおー、ちょっと、オニャハ頼むよ。あ、溶けた、よかった、危ねえ。ちょっと危な、運ゲーで負けるとこだった。よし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 、倒したよね、倒したよね、よし。いやー、ネモちゃんに赤スパもらったのに負けるとこだった、おめえ。そんな不甲斐ないことはできない。やったー、勝ちー。悪いね、エレキン氏、なんじゃもし任せちゃったよ。君のきらめき1000万ボルト、エレキン氏のスクショの手が止まらないぜ。いろんな表情するね。てか、マジでそのコイル何なの、それグッズ、それともそういうコイルがいんの。それ教えてよ、なんじゃもし。勝利したのは挑戦者のランコシでした。横に並ばないで、顔のデカさの違いが如実に分かっちゃうから。悔しいけど僕の負け、皆の者応援ありがとうだぞ。なんじゃもしでけえな、結構。というわけで、バズりまくりのこの僕、なんじゃもに勝利したランコシには、自分で言うな、バズりまくりとか。ジムバッジプレゼントしちゃいます、ありがとう。え、これ写真撮ってくれんの、一緒に。皆の者、スクショタイムだぞ。お、脳内フォルダに焼き付けろ。いや、 PC フォルダに焼き付けるっしょ、エレキン氏なんかは特に。おお、やってるやってる。いや、ちょっと、なんじゃもし顔かわいすぎない。明らかランコと顔の造形違うんだが、その顔くれよな。ジムバッジ3個持ってるとレベル35までのポケモンが捕まえやすくなるし、言うことも聞くぞ。これで3個目か。いや、まだ半分いってないんだな。映えそうな写真の俺に技魔もあげちゃうよん。出た、技魔。技魔って略すの普通なの、全然聞き慣れないんだけど。あ、ボルトチェンジありがとう。いや、なんか強いやつくれんな、ジムリーダー。僕らの熱いバトルにビリビリっと来た人は、うん、あ、チャンネル登録よろしくね。高評価もね。あなたの目玉をエレキネット、あ、エレキトリカルストリーマー、最後も言うんだ。何者なんじゃ、なんじゃもでした。いや、ランコも映してあげて。いや、ランコとツーショットで。いや、なんじゃもし、いや、なんじゃもチャンネルだけど。あ、終わった。いや、ランコとツーショットで終わったらいいじゃん。最後はやっぱ単独で締めたいんだ、なんじゃもし。あ、失礼します、スーパーモーコンマン。先ほどジムリーダーに勝利されていましたね。いや、レディーだよ、スーパーモーコンレディー。確かお名前はランコさん、ネモちゃんと話してた人だよね。あなたもチャンピオンを目指してらっしゃるのですか。あ、そうです、一応目指してます、チャンピオン。コクコク、いいお返事を聞けました。類まれな若き才能、奥のガキサンダース蹴ってねえか、あいつ。さらなる高みを目指してくださいね。この人なんだっけ、なんかトップみたいな。失礼申し遅れました。あ、申し遅れてましたね。私はオモダカ、ポケモンジムを運営しているポケモンリーグの委員長です。委員長、え、一番偉い人ってこと。あなたがジムバッジを集めるならその先でお会いできるでしょう。チャンピオン枠、今回の。それではごきげんよう。あ、ごきげんよう。いや、マジスーパーモーコンマンなんだけど。おもだかさん、ハゲる心配なさそうでいいっすね。あ、八作先生、こんにちは、八作です、よろしくお願いします。ですよ、お願いしますです。前回美術とはという考え方の話で退屈だったでしょ。いや、そんなことないですよ、面白かったっすよね。
今回は美術に興味を持ってもらえるように。はい。なんか違うことやんの？こんなゲストを用意しました。ゲスト？え、なに？左下？あっ、ふかまるだ。ふかふか、かわいい。え、これ八作先生んちのふかまるですか？ふかまる先輩です。あ、先輩だった。あ、八作先生より立場上だった。ふかまる先輩、テラスタルお願いしますよ。え、ふかまる先輩、テラスタルできるんすか？マジパネっすね。フルッカー、あ、出た。ふかまる先輩のフルッカー出た。お、やってるやってる、この場で。おー、すっごいキラキラ、輝いてるっす。パイセン、お、咲いてる咲いてるっす。テラスタルオーブを使うとポケモンがテラスタルしますね。咲き乱れてるっす。普段はドラゴンタイプのふかまる先輩ですが普段はおとなしいふかまる先輩みたいな。テラスタルパワーによりいつもと違うタイプになっておりますね。そうですね。はて、頭上に輝く美しい花々のモチーフは、あ、これをスケッチしましょうってこと？一体何タイプでしょうか。あ、ランコチャンス、あ、来た。いや、でも待って、ランコ、これは美術の授業だから、見たままを伝えるんじゃなく、ランコの感じたことを伝える。多分この花々っていうのは、その燃え盛る炎をイメージしてると思うんだよね、俺は。だからこのタイプ。ランク君惜しい。炎には弱いタイプです。いや、八作先生聞いてください、ランコの目には燃え上がる炎のように見えたんですよ、この草のモチーフが。はい、深丸先輩の、はいって、頭に美しい花々が咲き誇っているのは草タイプになっているからですね。すげえ流された、八作先生。テラスタイプによって頭につくテラスタルジュエルの形は違います。テラスタルジュエルっていうの、これ2個。ポケモン勝負で相手がテラスタルした場合は、はい、どのタイプになっているかテラスタルジュエルで見極め、あー、なるほどね適した技を繰り出すべし。出た、その八作ムーブ右手を振ります。そして美しい勝利をもぎ取ってくださいですよ。任せてくださいですよ。てか、もうやってますですよ、それ。いやはや、テラスタルって本当に奥が深いですね。深丸先輩すげえおとなしいな。今回の授業はこれにておしまい。え、深丸先輩もありがとうございました。あ、スケッチとかやらないんですか？キラフカ、あ、キラフカしてるまあいいか、深丸先輩が楽しそうだから。いや、でも理解が深まる、しましたね。あげやす。誠司先生、こんにちは。親愛なるお主たち、出た。ご機嫌は最高であろうか。わしじゃ、わしじゃ、わしじゃ。誠司の言語レッスン、準備は Are you ready? ゴー。はいかイエスで答えてね。あ、失礼しましたあ、じゃあ、はーい、ニコーグッド、まあ、空気的にはイエスだってなる。前のレッスンではいろんな国のありがとうを教えたよね。メルシー。トゥデイは、お、トゥデイ、海外で使うと喜ばれるあの言葉をテーマに誠実レッスンしようかな。おっと、ワッツ内容それではいくよ。デリシャツ、ハオチー、ボーノ、あ、ベネ、これらがどういう意味かご存知か。おいしい、おいしい、おいしい、からの本当は助けてくださいです。おー、ランコ、ランコの SOS 受け取った。セージ、おうち、世田谷、そうなの、略して SOS。 間違いアンサーだけど伝わったよ。伝わればいいよね、コミュニケーションだもん。助けてデリシャス、青チー、ボーノ、これ全部美味しいって意味。そうですね、うん、市場やレストランで現地の美味しいを使うと、お、使うとお店の人もにっこりスマイルからの裏剣、裏剣、裏剣、喧嘩勃発、コミュニケーションがわんさかはかどるんだな。誠司先生が言うなら間違いねえや。
海外の人が自分の国の食べ物を褒めてくれると、うん、誰だってハッピーだもんね。確かに言えてる。私もそう思います。ガラガラ。校長、授業中です。もうやめるか。突然ですが、政治のワンポイントアドバイス。あ、なんすか。コミュニケーションの第一歩は相手を褒めることだよ。あー、もう言語とか関係ないやつ。褒められて嫌な気持ちになる人は少なかろうもんね。いやでもそれより俺は褒められた時の対処法を教えてほしい。どう返したらいいのか教えてほしいよ。誠実アドバイスしてほしいよ。これって他の国の人に限らず、お主たち同士でも同じこと。わしらでもね。このクラスの中でもできることだよ。お互いを褒め合うか。試しにレッスン後にみんなでお互いを褒め合ってみたら。いや、誠実先生、髪型かっこいいっすね。クラスのはもっとフレンドリーだね。あの頭の模様が固定のギターみたいでかっこいい。それじゃあネクストレッスンで。アディオス、バイバイ、バイバイ、誠司先生。いやー、なんか誠司先生変な喋り方するからさ、釣られてめっちゃ変なこと言いたくなっちゃう。失礼しました。先行の主を探そう。未確認情報、先行の主、要注意なポケモン。東三番エリアの鉱山地帯で地崩れが多く多発している。鉱山で働く作業員の話では、巨大な何かが地面の下を潜って移動しているらしく、主なのではと囁かれている。地面の下を潜っている。これ行くか、主ポケモン。ちょっとしばらくペパ戦に会ってないからな。ちょっとペパ戦に会いに来てよな。あー、てか主バッジ鋼か。鋼タイプってことね。鋼はまあ地面なら抜群取れるか。あ、ラタラタラタラ、アルセウスフォンが鳴ってる。ヨーランコ、あ、ペパさん久しぶりっすね。この鉱山のどっかに先行の主がいるらしい。あ、もう鉱山なんだ。噂じゃあその体は半端ねえデカさで超ロング。そんなのすぐ見つかりそうなのに、どこにどうやって隠れてんだ。いや、地面潜ってるらしいっすよ。もしすげえ素早いやつだったら、ライドして追いかけてみたらどうだ。ライドして追いかける。なるほど、潜ってるのね。オッケー、まあとりあえず行ってみるか。まあ多分でかいからすぐ見つかりそうだけどな。崖ガニの時みたいな感じ。おっ、あー、ポケモンかこれ。ええ、これポケモン。え、これあれじゃない。あれタンブルウィードだよこれ。あ、タンブルウィード。お、なんだその動き。シェイクシェイクしてる。シェイクシェイク、ブギーな胸騒ぎ。え、待って、こいつどうなってんの。中になんか浮いてるな。それなんだ。それが本体。まあいや、とりあえず捕まえるか。あの草、あ、目がある。てか、あの草。まあ確かにあの草だけど、タンブルウィード。オッケー、あの草を捕まえたぞ。あの草って名付けたやつの名前が出てないじゃん。さて、転がり草ポケモン。あ、草ゴースト。風に吹かれて荒野を転がり、行き先は自分でもわからない。体が濡れるのが大嫌い。草ゴーストタイプ好きだな、なんか。いや、もうすでに結構いるよね。バケッチャとかボクレーとかさ。また新しい草ゴースト増えた。ダンブルドア、タンブルウィードとなんか似てるから。ダンブルドアね。ダンブルドア10点。ねえ、ゾウド。あ、タツベイがいる。タツベイだ。あ、かわいいかわいいかわいい。あ、そんな走り方なの君。あ、捕まえとこうかな。あ、めっちゃ追いかけてくる。めっちゃもうやる気満々だ。捕まえられる気満々だ。ヤンキッズだな。いや、なんか昔のヤンキーの子供みたいに襟足伸ばしてるじゃないですか、タツベって。だからヤンキッズで。でも今作もあのいわゆる600族いるんだろうな。
この達米ポジションのやつが。どんなやつなんだろうな。割と毎回ドラゴンのイメージだけど、これタンドンだ。剣立てにいたやつ。なんか進歩系いないのかな、あの草以外に。青い青い静かな夜にはオイラ一人で哲学してそう。なんか原種のニャース久しぶり見た気がする。わあ、ニャースいた。これ喋らないね、喋らないニャースだな。まあ犬子しかないっしょ、ここは犬子で。あのボックスの大谷さんと仲良くするんだぞ。あ、ここ入れるんだ。洞窟入れんの。うっ、ちょっと怖い怖い怖い、なんかいる。これ主じゃない。でかいよな。これ主か、なにこれ。なんかパクパクしてる、パカパカしてる。なにこれ。なんか思ってたんと違う。おーおお、何ポケモンこれ。モグラ、モグラ、なにこれ。いや、なんだこれ。いや、なんかドラえもんの秘密道具感ある。なにこれ、めっちゃ藤子 F 不二雄顔じゃない。いや、なんだこいつマジで。いや、何ポケモンなのこれ、何マジで。お口の中にシュー、超エキサイティン。できなかった。あ、逃げた。あ、いや登れねえの。あ、これあれか、ペパセンがやってた追いかけろってこと、こういうこと。あ、逃げる逃げる逃げる。あ、こういうことか、こうやって。ん、あ、話しかけたらいいのかな。 A ボタンか、調べる必要が。おお、オッケーオッケーオッケー。あ、なるほど、話しかけないといけないのか。お、ミミズだ。ミミズだよねこれ。なんか横に窓ついてるけど。あ、ランゴです。いや、めっちゃドラえもんなの。わあ、ちゃ、手がドラえもん。いや、もう絶対ドラえもんじゃん。ミミズズズー。どんな鳴き声、ミミズズ。いや、ちょっとあの草と名前つけたやつ一緒だろこれ。もうちょいこうあれよ、なんかとりあえず嫌な音するか。地面鋼だろ多分これ。お、アイアンテール。いや、いった、マジで。ちょっと待って、ランナーイ、ワンパンかよ、マジかよ。純平、鬼火鬼火、物理下げよ。いや、足速え、ちょっと待って。うわあ、ちょっと待って。やべ、こんなふざけたやつに壊滅させられてる。待てよ、ちょっとこいつより足速くないとダメだ。誰だ、郊外、郊外足速い、どう。二度蹴りで弱点つけるな。郊外頑張れ。郊外って足の速さどうなの。いや、割と速そうな見た目してるけど。どうしよう。攻撃下げた方がいいんだよな。いや、でも、虫は半減だろ、これ。鋼持ってたら。どうしよう。嫌な。いや、飛びかかる。いや、物理だな。攻撃下げないと。オッケーオッケーオッケー、郊外の方が速い。ナイス。あ、でも今一つでも結構削るな。さすが郊外。あ、やってる。お、これは。の、ばっかでーん。あ、昔のドラえもんだ。よし、これで2段階下げた。いや、もうだいぶヘナチョコじゃないこれ。おお、巻きついてきやがった。いいぜ、どんどん巻きついてこいよ。これはあれか、交代できなくなるんだっけ、巻きつくされると。動けなくなる。あ、動きはするよね。はい、3段階下げて、で、いや、これでもうだいぶ頭突ききた。おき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 、いいぞ。だいぶ攻撃力が下がってるので、ここでじゃあ嫌な音して防御力下げた上での二度蹴りコンボ決めちゃうか。いっけ。おお、何それ、おかっけ。それ、あそこそうなんの。めっちゃかっこいい。あ、それ決戦モードってやつ。めっちゃかっけ、何そのギミック。うーん。おいおいおい、どうした、逆光にでもなってんのか、眩しいか太陽が。決めるぜ郊外、決戦蹴り。いや、マジかっけこれ。いいな、俺もそれ欲しい。俺もそれ生やして楓さんに自慢して
2回当たった。よっしょっけ、逃げね。まあ、1回目逃げんのは知ってんだよ。いや、郊外マジかっけえ。こいつ強くねえか。いろいろできるんだけど、一人で。え、待って、これ。あ、はいはい、あ、今回は、猶予与えられるパターンね。前連戦だったけど。OK、じゃあ、回復させるか。いや、普通に強かったからな。あの秘密道具野郎。ちょっと対策立てていかねえと。